はい、皆さん、そろそろ、オクトパクンゲームでございます。ということでね、今回もウィラプレ2019GO ということで、行こう。さあ、今回はね、2019から20で、とんでもない強化というか、すごい強そうな選手をね、2019で使っていこうかなと。実はね、11回ガチャ即試合で当てた選手でね、レベル1でも、なんかすごい使いやすかったんでね。で、意外とメインで一度もレベーマー使ったことなかったんでね、今回は使っていこうかなと思います。こちらマイフィスデパイ。デパイの強化具合が半端ない。ボールレアリティが金から黒だね。黒玉昇格ということで、そこ値85かな、2020で。正直、2019でもね、これ強いんだけど、デパイの能力ですね。ちょっと細かい数字とかはね、あれなんですけど、オフェンスセンスが、確かちょっと下がったのかな、2020で。ちょっと下げるんだけど、他能力が多分全員上げしてますね、ほぼ。ヘディングとかもそんな変わんなかったはずなんですけど、瞬発とかも鬼上げしたり、てかこの状態でも相当強いよね。ドリブルできて、オフェンスに高いこのボール持ってて、からのフリーキック、プレスキック蹴れて、このキック力だよね、これミドルも打てると。で、スピード系、瞬発もありますし、で、この瞬発とかがさらに、2020上がる。ボディコントロールも、上がるんで、ボールもよりより持てる。で、新能力の、ボールキープってやつですね。低速ドリブルのターンとかが速くなるやつ。あれも、デパイが94ぐらいかな、確かレベマだったんで、とんでもないっすよ、2020で。これはもうね、ぜひ2019のうちにね、獲得してほしいというか、持ってる方はレベル31以上しておくとね、すごい強くなります。で、スキルもね、結構大幅変更。まず、このスーパーサブですね、これがなくなるのかな。で、あと、ノールックとかこれもなくなって、ただ、スーパーサブだけならちょっと痛いかもしれないけど、スタメンでやっぱ使える風に、ミドルシュートとかスルーパスね、この新追加スキル。これがデパイついちゃうんで、なかなか個人的にはね、やばいと思ってる。そんなデパイをね、2019のうちにまずメイン初使用ということで、2020でもね、またメインでレベマね、使っていきたいんですけど、今回2019でね、早速デパイ使って試合の方をやっていきたいと思います。いきましょう。さあ、ということで、対人戦、デパイいきましょう。で、ポジションがね、センターフォワード。これ2020のね、初期ポジのあれになるんで、CF。ヒデリングでも考えたんですけど、2019。センターで得点をね、狙っていこうかなと。OK。ただメッシ、不調ですね。これ、どうしようかな。アザール行くか。アザさん行きましょう。アザさん ST で。アザさん ST からの右に、ゴロビンとかでいいんじゃないかな、これ。さあ、おいてメッシ、おー、FP バーディーにしたいですよ、来たね。よろしくお願いします。ドリブル、ボールを持てるんで、そこで1枚剥がしてからのミドルとか、そうですね、ドロップとか持ってるんで、その辺も発動できればでかい。デパイだけにね。すいません、行きましょう。まずどうしようかな。普通に、攻撃にはデパイ集めながら、アザールとの連携で崩していきたいんですけど、マテウス読んでるな、これ。OK。ここはネイマールで粘り、デパイで、デパイ、いやー惜しい。ちょっと駆け引きがあったな、今ディフェンスと。今ああいうやっぱかわしからですね、シュート惜しかったな。どんなルンバのガジを破れるかといったところ、とにかくドリブルですね。デパイドリでボール持てる。でスピードあるんで、オフェ戦も結構、2020オフェ戦下がるのでかい。ちょっと痛いな。バーディーがいるね。いや、いい動き出しだな、それデパイ。ファンダイクをかわせばあるか。縦ですね、これ、あえて。で、このパス、サンキュー。縦ですね、これ、あえて。で、このパス、サンキュー。自らゴールを決めるだけじゃないよと。今ね、ファンデクトの駆け引きですね。中切り込み、中切り読み、縦取り、炸裂した。サンキュー。さあ、相手の動きを見るが、相手来ないならデパイで仕掛けます。ジューシーの高速か、自分で行く、もう一回中、
いやちょっとデリフトのやっぱあそこきついか。サウルデリフトやばいってほんと。この辺のなんていうんですか、対人のとこほぼ負けないからね。そういいね。でここでもう一回デパイの動きを見たいんですよね。いい動き。ドラデパイドリブルよし、あとはねゴールですね。まあ、取れるでしょう。でもそのうちうっそそれはうまい、それはうまいわ。バーディーがよろせん。いやーマジか、マジでデリフトで止めたと思いきやの。いやー前半終了かこれ。よし、オッケー。とりあえずは前半終了ですね。まあもう一点欲しかったな。ただまあデパイのね、ドリの部分が生かせてるんで、まあ、後半ね、ブースト上がってくるでしょ、さらに。デパイの良さがね。あの最初のミドル決めたかったよな。まあでもアシストのとこは駆け引きに勝てましたね、なんとか。ここだよな、きついのは。まあでも逆にこれ取った時そうカウンターなんですよ。そうそううっそ、いやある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 、硬えってか普通に硬い。ナイス、いや神かやーナイス、いや神かやーいいな、人間っていいな。いやーあの歌思い出した、人間っていいな。いや最高デパイ、今の熱すぎる。ということで、ラビオ、カンテのとこ入れるか、これ攻撃上げていくか、バイプス上げていくか、これこうだね。まあ、ちょっと不調多めなんでね、不調多めなんで。いやデパイ今のあのなんかジャンプ系男子あれやばいでしょあのなんかこうなんて言ったらリフトじゃないけど、いやあれ熱いが、ちょっと待って、ジェイミー・バーディーがすごい怖いんだけど。いやチャロフか、バーディーじゃねえやこれ。チャロ、あーこれこう、あそうか交代してんのか。まあでもラインブレーカー、同じラインブレーカーだから結局怖いんすけどね、どっちも。これはねしっかりとねあのクリアしていきますよ。デパイ、アーノルドをちぎる強さ、アーノルドを置いてけぼりにする強さからのコントロールカーボンキッチン決める。これがね後半デパイのなんかあれですね、スタメンから出てるけどスパサブみたいになってるけど、いやーいいね。やっぱねウィングよりね絶対センターフォワードが強いよ。 OK、いやあるね、でも組み立てながら攻め上がっていく。惜しい、まだ、いやー俺かー、もう行って欲しかった。ただここ、これこれ、このデパイね、こうなんていうんですかこれ、なんか言葉で表現しづらい、まあ、リフト系男子一瞬だけ加速、まあ、まずこのファンダイク抜いたとこが出なかったね。でこの後これね、パワーと繊細さを兼ね備えた、ちょっともう一試合ですね、デパイやっていこうかなと思います。めちゃくちゃ楽しい、いきましょう。さ
さあ1試合に続き頑張っていこうデパイということで2試合目ね2020超強化されるんだよしオッケーでメッシも次よみがえあーザール好調これはねどうしようかなネイマールサイドアザールでいこうかネイマサイドアザールからのラビオ絶好調これはねちょっとカンテのとこ行ってきますでマノラスデリフトのとこでバレンシアを右のサイドバックで行きましょうドンナルマ相手の面見れないかバッペマジキッチよろしくお願いしますお願いします、まあ、攻撃のね相手のやり方とかどんな感じなのか、ね、今ドリってか来ないね結構丁寧系かもしれないですねおじゃる丸戦法かもしれないこれよろしくお願いしますここで縦かよしこういうとこはねしっかり取れますからね多分ラビオのね強さねなかなかやばいと思うんですよねいや裏ケアしてますねきっちりこれは丁寧にここでちょっとボロ持てるさなおお何それさなおお何それえ何それめっちゃかっこいいんだけどあのラボーナパスかっこよすぎ普通にでも面白い試合やこれオッケーよいしょやー神よっしゃーいよいしょやー神よっしゃーこれがデパイでございますいや熱いね激熱ですなこれ2020もっと使いやすくなるでしょこれあオフェス、まあオフェス円はねちょっと下がるけどもいやこれきついここサンキュービエラマンジュキッチねやっぱりポイントになりますよねこの硬い中であの1点はでかいっすよオッケーしっかり守備していこうまあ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 多分回転からのクロスとかじゃないかないや嘘あっぶんねドリブルうまいやばいちょっと待ってそれはああいやーわっマジやばいちょっと待ってそれはああいやーわっマジかよーそのミドルがまあこぼれねえラストのところでアディショナルタイム0だが50分までいってる5分経過してますねこれマンジュが効いておりますが逆にこういうとこはしっかりボール持って硬いなマジでメッシでデパイを見たいデパイやばいやばいデパイやばいやばいデパイまあちょっと地獄気味やったけどあの2枚をぶち抜く強さは本物ですねこれはえぐいねえぐいいや軸足あったあれがね軸足当ての結構強いポイントというかあそこで使うと相手も読みづらいんですよねここはねちょっとねこれでしょいや惜しいこのファーストタッチ際の軸足当て特に斜めパスとか縦パスの時入れると、まあ、シュートまでちょっとスペース空けるんでね持っていきやすいあれがね非常にポイントとはなっているがちょっとやばくねこれはキーパー出そうもうそんなナイスナイスナイスこのまま終われるかっていうようなね痛い痛いようわぁ打たしてくれんかそれを読むよいやーこれ狙うな多分
ベイル自分できたね。まあ、ベイルミドルあるもんな。これ狙っ、あーこれちょっと入りそうな匂いするな。まあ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 、テヘアに信じましょう。サンキュー、テヘアを信じましょうというか、あのクロスバークロスバー当たりましたね、きっちり。オーケーいや最後ちょっと危なかったけどね、心臓ヒヤヒヤしましたが、ここそう、これちょっとまあ若干事故気味であるけど、この中央ぶち抜く強さ。そうこれね、本来ならデパイに直接行きたかったんで、相手に当たるけど、そこ修正からこのクリバリとファンデイクですよ、これ相手その間をぶち抜くね。あとはこの軸足当てのね、そうこの軸足当てやつです。ただ2020では軸足当てなくなるんだっけな。瞬発とかも相当上がりますしね、新能力ブロキングも高い選手なんで、まあ、ぜひ持ってる方はね、レベル31以上持ってない方はね、ガチャとかで狙ってみてください。ということで今回皆さんご視聴いただきありがとうございました。2試合ねさせていただいて、まあ、ハットトリックはちょっとならなかったんだけど、まあ、2試合ともね2ゴール1アシストと2ゴールで楽しくできたんで良かったかなと思います。また会いましょう。さよなら、バイバイ。ご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では皆さん、また会いましょう。ドスクイプラネット。